はい、皆さんこんにちは。今回はこちらのマリンセス使っていきたいと思います。まずは診断で追加されたカード、こちらマリンセスコーラルトライアングル。こちら注意点として、素材はマリンセスモンスターの2体以上、そして効果として手札から水属性モンスターを墓地に送ってデッキからマリンセストラップカードを手札に加えるというね、待望のマリンセスウェーブをサーチできるイカれたモンスターとなっております。そしてエースモンスターが1枚追加、こちらは水属性モンスターが2体以上。効果としては相手ターン限定ではありますけど、魔法トラップカードの効果が発動した時に自身に装備されたマリンセスモンスターカードを特殊召喚し、その効果を無効にするというね、微妙な制圧効果を持っております。でデッキレシピを見ていきたいんですけども、今回のコンセプトとしてはマリンセス誘発マシマシですございます。マリンセスっていうテーマは1枚初動で動いていけるテーマなんで、その分デッキの枠に誘発を積むことができるんですね。なんで、まあ、無限包容だったりとか各種の手札誘発モンスター、まあ、ニビルとかエフェクトベーラー、増殖する G、ハルラなどですね、こちらをたくさん積んでおります。でエフェクトベーラーの枠に限ってなんですが、まあ、若干烙印が多いかなと感じているんでエフェクトベーラーにしておりますが、この枠はドロール&ロックバードだったり、その辺お好みで合わせていいかな。エフェクトベーラーの枠を怪獣に変えてみてもいいかなと個人的には思っておりますので、その辺はご自由にカスタマイズしてください。それではデュエルやっていきましょう。まずはこちらの高校でハンド弱くて、あれだけ誘発入れてるのにうらら1枚しかないんだけど、これどうするんだよ。相手はアルベル、はいはい、マスカン簡単うららが1枚しかなかったからマスカン見極めて動かなきゃいけないなと思ったんですけど、まあ相手がアルベルっていうことで、もううらら投げるタイミングがねこれしかない。楽園融合、たまに、まあ私個人的に楽園を使い回してはいるんですけども、アルベルとか楽園開幕にうらら当ててくる人いるんですよね。ね、あんなとこに当ててもね、良くないんで、楽園融合すびきされてたら終わるから、だから基本的にうららは楽園と対面した時は楽園融合に打っていくようにしてください。ですが、ハカナーナ。お前明日ハカナーナ確定だ。マジやばいってこれは。まあ、あとは相手が何を落とすか問題ですけども、アルバスとステイセイラロマリン。これはですね、アルビオンを出してそのままミラジェイドにつないでいくっていうルートと、アルビオンを出しそのままルベリオンを経由してミラジェイドを出しに行くっていうルートがあるんですけども、まあ、どちらのルートもそんなに強くはないです。このルートの、まあ、何が弱いって、結局召喚権をアルベルに割いているんで、もうこれ以上の展開が望めないんですよね。基本的にはまあハンドに楽園劇場デスペアだったりデストイパッチワークがあったら話は変わってくるんですけども、それがなければアルビオンを墓地に送ることもできず、さらにアドルビーテムのサーチも効かないという感じで、まあ、結構弱いんですよこの盤面。実はミラジェイドボッタチってめちゃくちゃ弱いんで、あですよね、ルベリオン出してそっからミラジェイドに出しに行くっていう流れですね。まあだからなんでこれするのかなって思ってます。はい、ミラジェイド、まあどうせここまででしょう。問題は赤の楽園があるのか、そしてこのターンにミラジェイドが赤の楽園を打ったりとかハンドにアドリがあるとかなんですけども、ないようですね。風船がないんだったらもうぶっちゃけ勝ちで強くて無限包容おいおい、これじゃミード勝ちじゃないかまず無限包容でミラジェイド止めていきます。さすがに別に1体除外されたところで止まらんけど、マリンセス別に除外しなくていいんだったら除外したくないんでねまずはマリンセスの鉄板書道ブルータンの召喚から入りましょう。ブルータンを召喚して墓地に送っていくのがマリンセスシーホース、まあ、ここまでは鉄板の動きですね。てかまあ基本的にこの書道から入るのが強いです。そしてブルータン1体でリンク召喚、まあ、今回からね時間制限300秒になっておりますので、かなり早回しを要求されて一旦ブルースタックの効果でシーホース回収、デッキトップ3枚めくってその中のマリンセスカードを回収しに行くんですけども、まあ、今回はブルータンしかないですね、まあ、このリンクテーマみたいなソリティア結構するテーマにおいて高校の300秒ってマジで短いと思うんですよ。高校に限って、まあ、480とは言わんから400秒ぐらいは欲しいかなと個人的には思っています。先行と高校でここにハンデがつくのは良くないかなって。そして今回収したシーホースをマリンセスモンスターのリンク先に特殊召喚、そのままシーホース一体でリンク召喚ですね。この動きが鉄板となっております。なんで基本的にマリンセスはレベル4モンスターを2体フィールドに揃えることから始まるっていう感じですね、まあ、ブルースラックがいるんで、まあ、大体揃います。そしてシーエンジェルリンク召喚してマリンセスバトルオーシャンをサーチ。このバトルオーシャンがねまた強くて、一旦これを発動しておくんですよ。マリンセスバトルオーシャンは結局リンクモンスターをリンク召喚しなかったら
効果を発動しないようには思えるんですけども、こちらのカードを発動していくことによってバトルオーシャンがあったらデッキからマリンセスモンスターをリクルートすることができます。なので今回はパスカルス、こちらのモンスターを特殊召喚で、パスカルスはですね、特殊召喚成功時に手札からマリンセスモンスター1体特殊召喚できる効果がありますので、一旦ここはブルータン、そのまま水属性モンスターのレベル4が2体並んでるんですよ。ってことはですよバハムドシャーク出るんですね。はい、これ反則だよな、マリンセスがバハシャ持ちしてくるの。ということでバハシャの効果を発動、オーバーリニット1つ使って、でマリンセスのモンスターたちはリンクスワになった時に効果を発動するモンスターが多くて、あんまりオーバーレイユニットにはしたくないんですけども、今回はもうブルータンの効果も使っておりますし、パスカルスにはリンクスワになった時の効果がないので贅沢に使っていきましょう。さらにバハムートシャーク、そしてシーエンジェルの2体でリンク召喚していきましょうか。出していくのがコーラルアネモネ。このね効果打ち終わったバハムートシャークをリンクスワにできるっていうのもこのデッキの強みで、普段だったらバハムトシャーク出してポン出しして持ち帰れたって終わりみたいな、そんなによくあると思うんですけど、それがないんですよね。そしてなんかミラジェイルの効果を発動してきましたが、まずはコーラルアネモネの効果を発動、何でもいいんですけども、とりあえずブルータンを特殊召喚しておいて、さらにさらにスプリンガールの効果を発動、墓地から水属性モンスターを除外することによってスプリンガールは手札から特殊召喚することができます。でさらにですね、フィールドのサイバース属モンスターを2体使用することによってスプラッシュメージをリンク召喚。ただスプラッシュメージは効果の発動後サイバース属モンスターしか特殊召喚することができなくなっちゃうんで、持ち帰るを出した後にスプラッシュメージをリンク召喚して効果を起動しないと持ち帰るが出なくなってしまうので、その点はご注意ください。でスプラッシュメージで特殊召喚していくのはこちらも何でもいいんですけども、とりあえずマリンセスシーホース、さらにリンク召喚していきましょう。スプラッシュメージ、そして今蘇生したシーホースの2体でリンク召喚、出していくのはマーブルドロック。マーブルドロックの効果は起動効果で墓地のマリンセスカードを回収することができるんで、ここは一旦マリンセスシーホース回収していきましょうか。まあ、次のターンに備えるっていうのは、このターンにキルは取れないんでそこをどうしようかなっていった感じです。そのままサイバネットマイニングを発動、ハンド1枚切ってデッキからレベル4以下のサイバーストックモンスターサーチすることができます。一旦コーラルアネモネ、そしてブルースラックの2体でリンク召喚、マリンセスコーラルトライアングル出していきましょう。コーラルトライアングルはマリンセスモンスター2体以上じゃないと出せないんで、スプラッシュメージを素材にすることはできないんですね。だからそれがちょっとめんどくさいところで、コーラルアネモネはフィールドから墓地に送られることによって墓地からマリンセスカードをサルベージすることができるんで、次の単位をですね、こちらのマリンセスの魔法カードを加えていきましょう。名前なんだっけな、忘れたな。そしてコーラルトライアングル効果を発動、マンダリン反動を切ることによってデッキからマリンセスウェーブ加えていきましょう。いやここ多分ねマンダリン使った方が強いんで、マンダリンはリンク先に特殊召喚することができるので特殊召喚して、でワンダーハートを経由して、完全耐性を突きに行きたさはあるんですけども、ここは一旦アルゴノートを素出しして、でアルゴノートのバウンス効果を使ってミラジェードを処理にしていくっていう流れを取っていきたいかなっていうふうに思います。でマリンセスバトルオーシャンの効果、エクストラモンスターゾーンにマリンセスリンクモンスターがリンク召喚されたら墓地のマリンセスリンクモンスターを3枚まで選んでエクストラモンスターゾーンのモンスターに装備することができます。そしてアルゴノート起動効果を発動、フィールドの水属性モンスターと相手フィールドモンスター 2枚をバウンすることができます。はい、強いです。あとは一旦バトルっすかね。まずラクイン竜アルビオンは1回このターンに墓地に送られてるんで、もうこのタイミングでね2枚目を墓地に送っておきます。これでラクインサーチには繋がらずにいけると思うん で持ち帰るでアルベル取っていきましょうか。アルベルを先に殴ってしまうとアルベル蘇生するんですよね。でエンドフェーズにアルビオンの効果を発動してくるんですけども、赤のラクイン、そしてラクイン融合を持ってこられたらクソほどめんどくさいんで持ち帰るで無効にして破壊していきます。さらに墓地に送られた持ち帰りの効果を発動、墓地の水属性モンスターを回収してきますけども、ここはさすがにブルータンでいいでしょう。次のターンに備えていきましょう。で一旦ですね、相手フィールドのモンスターを1体残してるのには理由があって、マリンセスウェーブをいつでもルベリオンにぶち込むことができるんですね。でマリンセスウェーブをルベリオンにぶち込んで何になるのかっていう話なんですけども、ウェーブを打ったらこのターン今現在フィールドにいるモンスターは完全耐性を入れるので、それでいけるっちゅうわけですね。はい、サレンダーしていく、勝っていく、すげえ。
失礼しました皆様、今回ですね録画ミスが発生していたのでリプレイ再生となっております。まずはサイバニットマイニングを発動してブルータンをサーチ、初動はねやっぱりブルータンが安定します。そしてブルータンの効果でスプリンガールを墓地にそのままブルースラックをリンク召喚ですね。でブルータンの効果リンク素材になったらデッキトップを3枚めくってその中からマリンセスカードをサーチ、そしてブルースラックの効果スプリンガールをハンドに戻していくと、でめくれていくのが、ブルータンですねブルータンでブルータンをサーチするのはめちゃくちゃ弱くて、で一旦 C ホースリンク先にリンク召喚しておいてマリンセス C エンジェルをリンク召喚、そのまま C エンジェルの効果でバトルオーシャンをサーチ、そのままバトルオーシャン発動ですね。さらに2体のモンスターでリンク召喚マリンセスコーラルアネモネ、アネモネの効果は墓地の1500以下の攻撃力1500以下のモンスターを特殊召喚、そのままブルースラック墓地の水属性を除外して特殊召喚、さらに2体のモンスターでオーバーレイニットを構築バハムートシャーク、そしてバハムートシャークの効果オーバーレイニット1つ使って持ち帰るを実質的なエクシーズ召喚、そしてさらにリンク召喚マリンセスマーブルドロックで、今回マリンセスコーラルアネモネの効果でまずこちらのスリッピーメイデンをハンドに戻して、で今打ったのがですねこちらのマリンセスサーキュレーション、サーキュレーションはリンク3以上のマリンセスがいたら手札から発動できて、さらに自分フィールドの水属性リンクモンスターをエクストラデッキに戻してリンクマーカーの数が同じマリンセスリンクモンスターをリンク召喚するんですね、っていう効果を発動するために水属性モンスター2台以上で作れるマーブルドロックを経由してこちらのコーラルトライアングルを出しに行ったっていうわけですね。で、まあ、ちょっとこのプレミなんですけども、マーブルドロック起動効果で墓地のマリンセスカード対象にとって手札に加えるっていう効果があるんで、まあ、墓地のマリンセス何でもハンドに加えることができたんですけども回収し忘れましたっていうわけですね。そしてスリーピーメイデン手札から特殊召喚、そのままトライアングルの効果でハンド1枚切ってマリンセスウェーブをサーチ、さらに2体のモンスターでリンク召喚アクアルゴノートですね。でエクストラモンスターゾーンに特殊召喚成功されてきたので3枚のモンスターを装備してターンエンド、これで一旦ウララで1妨害マリンセスウェーブで2妨害持ち帰るで1妨害、そしてアクアルゴノートで魔法カードの発動を無効にできると、あ効果を無効にできると、まあ、大体強いんじゃないでしょうか。ああ、冒険からハーピー引かれていく。まあ、しかし、アルゴノートの効果でハーピー止めることができます。でしかもこのコーラルアネモネまでね、つながるんで、まあ、盤石っていう感じですね。そのまま地図が発動したんで持ち帰りで無効にして破壊していきます。さらに持ち帰りの効果、墓地のブルーターンを回収。これで次のターンも万全っていうわけですね。ああ、地図2枚目は効いてない。やばくて。デッキからなんでハルラで止めていきましょう。あーさらに出していくまあ強いっすよねやっぱ、やっぱりね手札誘発マシマシなんで、まあ動画の中ではねウララ1回ずつしか打てなかったんですけども、先行後攻両方強く動けるんでかなり強めのデッキになってるかなと思います。まあリンクレギュでもこのデッキそのまま別にモンスターエクシーズ2枚抜いたらそのまま持っていけるようなデッキなんで、まあ、ぜひ使ってみたらいいかなと思います。あとはまあこちらのマリンセスやっぱりねレアリティがかなり低く増えるんでその点でもお財布に優しいかなと思いますので、気になる方はぜひ使ってみてください。それでは次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。